はようございます。佐野一郎です。沖縄空手運動で今日も元気な体を作りましょう。ここ最近結構四股立ちだったり、前屈立ちだったり、低い姿勢で足腰を、訓練するというね、足腰のトレーニングを兼ねた稽古を結構やってきましたが、今回ちょっとね、その足の低い姿勢、下半身のね運動というのはちょっとお休みして上半身の動きを練習したいと思います。今回は上段受け、上段受けだったりね、上段上げ受けっていう道場も、いるでしょう。我々流昇会では上段受けと呼んでるので上段受けという、表現をします。上段受けの稽古、まあ本当に名前の通り上段、自分の顔面に来る攻撃を下から上に受けるというこの基本的な受けの動作なんですが、今日はそれを一緒に練習してみたいと思います。で、通常だとこのように上段受けをね、すでに終わった姿勢で構えて号令とともにこういうふうに交互にやっていくわけなんですが、今回はちょっと違ったやり方をしましょう。両手は下に下ろしてください。軽く握った状態でね、下に下ろしてください。まあ、足は肩幅ぐらい、自然な感じで開いておいてください。で、手の動き一緒に真似してやってみましょう。こうです。次反対、なんとなくでいいですよ。ちょっとなんとなくでいいので、あ、こんな感じかなというふうに真似ながらやってみてください。右左交互です。気づきましたかね。この上段受け、下から上に受けるこの受け方なんですが、この受け方ね、この手だけでいいんじゃないのと思う方もいるかもしれませんが、なぜか反対の方の手も一緒に動いてますよね。気づいてましたか。実はこの反対の方の手、反対の手にね、引き手と呼ばれるこの引き手、ここに意味があったりするので、しっかりと受ける手だけじゃなくて引き手の方の動きも真似しながらやってみてください。上に上げてきて、受ける手はこっちの手です。受ける、今度今の逆いきます。受ける方の手と逆の手が上がってきて先に、で受ける手が後から追いかけてくる感じ。下ろして逆いきますよ。受けない方の手が先に動き出して、受ける方の手が後からついてくる。下ろします。今の逆、これを交互にやってるだけです。はい、何回か真似してやってみましょう。じゃあ号令かけてゆっくりいってみましょうか。よーい、ち、下ろして、に、交互ですよ。下ろして、三、下ろして、自分の中心を守ってるんだという意識も持ってくださいね。し、五、六、し、8、9、10、はい、治ってください。ちょっと楽にしましょうか。まあ、この動きを練習したところで、まあ、いきなりねスピード入れてやるってなっても頭ややこしくなっちゃうと思うので、あとでまたこのままゆっくりやりますが、ちょっと途中で解説挟みます。これ実は上段受けといってね、先ほど言いました、自分の顔面に来る攻撃を下から上にポンと受ける、そのやり方ですよという説明をしました。で、実はこれちょっといろんなものをね、いろんな視点から見れる方は何か気づくことがあると思います。相手が、当然相手がいますよね。相手がいて、相手が攻撃してくるという想定でそれを受けているという稽古なので、当然相手がいるわけです。相手の突き、ね、相手が自分を倒そうと思って素早くパッとついてくる突きに対して、果たしてこれ間に合うのかなと思う方いませんか。実は僕ずっと思ってたんですね。まあ、結構初心者の頃から、まあ、これが基本だと教わってやってきましたが、ね、まあ、基本こういう風に向き合って基本の稽古をするときはやっぱりお互い構えた状態でこういう風に基本的な突き方、基本的な受け方をするわけです。でもじゃあ相手がこういうね空手の基本的な突き方をしてくるかというと、ね、自然に構えた状態からポーンとついてくる、こういう素早い突きを繰り出しているときに
こんな基本的な受け方を練習してて果たして間に合うのかなと、思ってたんですね、皆さんどうでしょう。実はこれね、基本を基本のまま使っても実際には使えないわけなんです。じゃあ実際使えない技を、どうして基本として練習するのか、ここが大事なんですね、空手の全ての技におけることなんですが、型の動き、基本でやる動作、それをきっちり覚えることで体の使い方を覚える、そのためにやっていると思ってください。基本動作なので、この基本の動きね、下から上に上げる、これをこのまま実際使うんではないんですよということをお話ししておきます。じゃあどう使うのかというのをちょっとね、2、3解説しておこうと思います。これいつもね、実際相手がいれば皆さん分かりやすいと思うんですけど、私のこの解説ね、いつも相手がいない状態で、皆さんのイメージに頼っているところがあるので、どこまでイメージさせてあげられるかがちょっと重要になってくるんですが、イメージしてください。相手が自分の顔面を素早い突きでついてきます。これだけではね、とても間に合いません。でも思い出してください。受けるこの手のこの動きだけでしたかということを思い出してください。受けるこの手の前に何かやってましたよね。ね、引き手が先に動いてませんでした。引き手が先、受ける手が後に動いてましたよね。引き手が先、受ける手が後に動いてました。実はこの引き手を先に動かしているというところがポイントなんです。ね、解釈します。この引き手で何をやってるのか、相手がポンと素早い突きをついてきたときに、解釈その1ですよ。もう引き手がここに来てるので、自分の中心はね、万が一この手が受け損なっても守られてるという、そういった解釈もあります。なので引き手がもう先に自分の中心を守る位置に来てる。それから後からね、受けが追いかけてくるので、万が一、間に合わなくてもこれでガードした状態で受けれるので安全に受けれますよ。そういう解釈もあります。解釈その2、この引き手、これすらこのまま使うわけではないですよという解釈。実はね、中心を守るのではなくて、相手の素早い突きに対して、実はもうこれですでに受けが始まっている。ね、これで受けて、相手の突きの軌道を反らせてから、後からこの追いかけてくる受けでしっかりと受けている。こういう解釈もあります。じゃあ解釈その3、ね、使い方同じ、引き手の使い方同じ。この引き手ですでに相手の軌道を反らして、もうこれは完全にこの手で受けてるんではなくて、最初の引き手でもう完全に受けてるという解釈。この手でもう受けて相手の突きを反らせてるので、これ実は受けではなくて攻撃なんですよという解釈があります。このようにね、基本のただ上段受けという動作だけでも、いろんな解釈があるわけなんです。なのでこれをね、そのまま上段受け、こういう風に受けるんだと教わったからね、顔面に来る攻撃がこうやって必ず受けるべきだとかね、そういうふうに頭が固まってしまうと、これが実際技として成立しなくなってしまいます。じゃあ基本の時どうして引き手がこう動いているのか、どうしてわざわざ引き手を使うのか、ね、この手で受けるはずなのにわざわざなんで両手を動かすのかな、そういうところに意識を向けるといろんな技 が見えてくると思います。今日は上段受けの解釈でした。最後にあと10回、そういったことをイメージしながらゆっくり一緒にやってみましょう。はい、よーい、1、引き手が先、受ける手が後。はい、下に下ろして、反対に、引き手が先、受ける手が後。はい、戻して、3、4、交互にやってますよ。下ろして、5、はい、下ろして、6、7、下ろして、8、下ろして9、10、はい、下ろしましょう。はい、今日は以上になります。今回は上段受けの稽古でした。ありがとうございました。